こんばんは、アイルーです。今回は久しぶりの今育てるべきクッキーペット宝物会です。久しぶりになった理由は今育てるべきって言えるほど強い子が出てこなかったからですね。べきって言葉はかなり強い言葉ランキング上位に入るので、あまり多用したくないのでありました。そんなわけで早速、今育てるべきクッキーから紹介していくんだぜ。行ってみよう。はい、デデドンということで、シャインマスカット味ですね。詳しくはシャインマスカットを使って評価した動画で話してますが、汎用性とスコア生成力と、その他もろもろ強いです。汎用性とスコア生成力が全てだから、その他もろもろなんてないんですが、スコア出すゲームなんだからスコア出せたら強くて、汎用性があればどこでも強いっていう、すごく単純な理由で強いです。それでいわゆる完成された性能で、新クッキーでこういう派遣の子が実装されるのは、なぜか割と感覚悪くので、この子育てておけば半年は使えるんだぜ。まあとりあえず久しぶりの最強ぶっ壊れなんです。それでクキランはコンビペットと使うのが一番いいので、ペット枠はシャインマスカットのコンビペット一択です。それで続いてバトン5枠ですが、ジャガイモ味ですね。シャインマスカット動画ではあまり触れなかったけど、実はバトン5にも派遣クッキーっていて、それは人参とかの復活能力を持ってたりする、どこでも使えてある程度強い子ってわけじゃなくて、ミルクやメジャッカっていう、人参みたいにどこでも使えるわけじゃないけど、バトン5で使える条件が噛み合う編成だと、他の同条件のクッキーよりも強くて長く使われる子のことをここでは指すんだぜ。それで、今回初めてその話をする理由は、これまではそういう子がいたとしても、バトン前の派遣クッキーが変われば、バトン5がいくら強くても、次のバトン前派遣クッキーと噛み合わないと使えないので、そうなると育成のコスパ的にそんなので、バトン5は無料で育てられる人参をおすすめしてきてたわけです。でも今回事情が変わったんだぜ。そう、圧倒的バトン前派遣のシャインマスカットが来たことで、このマスカットと噛み合うバトン5派遣ジャガイモを育てても、ずっと使えるだろうからコスパもいいと判断したんだぜ。正直マスカットも、そろそろ旬が過ぎる人参と使うと微妙なスコアになっちゃうので、ジャガイモもセットでおすすめしたいです。もちろんジャガイモ育て終わるまでは人参をバトン5で使うといいです。ちなみにそういう理由があったからジャガイモ実装時には育成おすすめしなかったんだぜ。いや少しもりましたね。バトン5派遣だと気づいたのは動画投稿した後なので、バトン5派遣だからと気づいてもおすすめしなかっただけです。微妙にもる癖あるね。それでこれは視聴者さんに言われて気づいたんだけど、ジャガイモはバトン5で強かったり、競技でバトン前でランキング入りしてることからもわかる通り、結構スコア出るし距離稼げるからリレーでも使えるんだぜ。つまりマスカットジャガイモ編成を育てれば、リレーの枠を2枠埋めれるんですよね。リレーはある程度スコア出してクリスタル納得する量もらえればひとまずはいいと思うので、強いクッキーを順番に走らせていくことを推奨してるわけですが、マスカットジャガイモで2走者走るだけでも結構スコア出せそうです。マスカットジャガイモが普及し始めたら、そういう動画を撮ってみてもいいかもしれないね。ちなみにリレーで使う場合も、別にペットレベル上げなくていい説があって、ジャガイモペットは通常ゼリーをスコアゼリーに変換するわけだけど、通常ゼリーがない区間とかもあるし、少なかったらレベルのスコア差も誤差になるから、回復とかの効果もないし、カンスト必須ではないんだぜ。コンビボーナスでジャガイモのスコアが底上げされるので、編成には入れるべきですね。以上、ちょっとしたリレーの話でした。あ、さっき言った通り、リレーは育ってる子をぶち込んでいけば、育成コスパいいのでそれを推奨してます。リレー用にクッキーペット宝物を育てる場合、ある程度完璧に揃えないと、少しのズレがその後の編成に影響を与えて噛み合わなくなったりがよくあるので、もういっそ適当に雑にスコア出すのが一番いいです。それである程度最新クッキーのレベル上がったり、上級者になって最新クッキーはカンストできるようになったら、次第にランカーのリレー編成も埋めていけると思うんだぜ。リレーもランカー編成の真似するのが一番ですからね。なんか話がごちゃついてきましたね。まとめると、リレーはランカー編成を完コピして、走り方も完コピするのが最終地点ですが、ちょっとでも妥協すると噛み合わなくなってそこまでスコア出なくなったりする上に、膨大な育成コストを要求されるので、いっそ育成に余裕できるまでリレーはクリスタルもらう場所と割り切って、ある程度スコア出せたらいいので競技で育てた子を使い回せば、コストも抑えられてクリスタルだけ享受できるというわけです。そんなわけで競技とリレーの話でした。しかしクッキーペットを使うのは競技とリレーだけではないんだぜ。そう、続いてイベント用クッキーを紹介するんだぜ。それがこちら、どこかで見たことありますね。そうです、チームファイト用に厳選した、見切れてますが5編成です。実はこの厳選された5種は、本当にイベント特攻のクッキーで、イベントステージ特有の特化した能力が求められる場で強いです。それぞれに別の強みがある5種なので、とりあえずこの5種を育てておけば、そういう系のイベントには対応できます。まずキウヤジは距離をたくさん走れるので、宝物にクマゼリー系の宝物をつけて、長距離走ってクマゼリー回収しまくれてクマゼリーステージで使われやすいんだぜ。でもまあこの動画的には、先ほど紹介したジャガイモでもある程度距離は走れるから、この5種の中では優先度低いかな。そして続いてレモン味、この子はある種最強ぶっ壊れなんですよね。今回のチームファイトではダッシュ速度の速さと、ニジクマを引き寄せられることが注目されて採用されてますが、実は高速ダッシュ時の障害物破壊スコアもでかいので、障害物破壊ステージでも使われたりする場合があります。レモンは最優先ですね。対応できるイベント、採用されるイベントが多い印象です。次にはスレナクサちゃん、
この子は全ゼリー、すべてのゼリーを集めれば集めるほど強いステージで強いんだぜ。例えば、ステージバフで、集めたゼリー量によって回復が生成されるステージや、すべてのゼリースコアが上がってるステージ、そういうステージで、自身のゼリー生成量が多く、ある程度距離を稼げる忘れなくさは強いんだぜ。ライバルにアジサイがいますが、走れる距離に差があるので忘れなくさ有利ですね。そしてゼリー枠はペットも特徴的な子がいて、名前はミニジャクソンくんだったかな。この子もゼリー生成多いペットだから、忘れなぐさと一緒に使われる機会は多くなると思います。ちなみに、左端のキウイもペットがコンビペットじゃないけど、キウイはコンビペットを育てとけばいいと思うんだぜ。そして忘れなくさちゃんのお次、ベニーモくんですね。この子は障害物破壊する機会の多さや、ペット能力などによる障害物破壊スコアの増加もあって、障害物破壊イベントステージで強いです。一緒に使われる宝物はステージによりますが、ついでに育てられるこのレア宝物のダイナマイトは、かなり強いので育てとくといいですね。そして最後にコインイベントステージ用に、ミントチョコクッキーを育てておくといいんだぜ。注意点として、ペットはファソラシの方を使うんだぜ。コインの量を稼ぐほど強いステージはチームファイトくらいしかない気もしますが、普通に日常的にコイン稼ぎにも使えて、強烈にコイン稼げるので、育てとくといいですね。以上が今育てるべき、育てるといいクッキーペットです。基本的にペットは育てるべきクッキーのコンビペットを育てるべきなので、紹介漏れてたらすみません。それでお次は宝物に行きたいところだけど、宝物については、変動する最新加点宝物枠以外の、育てておけば定期的にどこかで使われる特殊宝物などに関してを、別の動画で詳しくまとめてるのでそちら見てほしいんだぜ。なのでここでは最新加点宝物枠、インフレで移り変わる枠について紹介します。それでこれは新しい順の宝物一覧ですが、新しい順に上から、純粋なクールタイム式の加点宝物は、マルチカメラ、スクスク花じょうろ、完熟メロンダイナマイト、ゼリークリーム泡立て機なので、手動発動式のメロンダイナマイトを省いた、カメラ、じょうろ、泡立て機の3つおすすめします。加点宝物は3つあれば宝物の3つの枠を埋められるので、そんな感じで大丈夫なんだぜ。ゴアエンジンとか必要な編成の場合は、加点宝物をどれか抜いてエンジンを入れたり、そういう感じでいくんだぜ。それで、じゃあどのあたりの宝物を使ってる人が、宝物を入れ替えるべきなのかというと、それは個人差があって、とりあえず無料でもらえる分以外で、アイルーがおすすめしたことあるものを3つ育てたことがあるなら、初心者さんはまだそれ使ってても大丈夫です。それでちょっと横着して PC に保存してる宝物一覧をそのまま貼るんですが、一応左上から新しいもの順です。最新のカメラは抜けてますが、この中で一番下の列、お札とかキューブ、爪はそろそろきついんだぜ。左下のすり鉢や、右の下から2列目の持ちなどは、まだ使えると思うんだぜ。でもその辺使ってる場合は、多分次回のこの育成すべきなんちゃらの回で、新しい宝物を進めることになるので、クリスタルや宝物チケットは余裕持っておくといいかもです。今はまだまだ戦えると思います。以上中級者さん向けの話でした。それで上級者さんは、戦う相手も強くなってくるので、カメラ、じょうろ、泡立て機、メロンダイナマイト、ペンドゥラム、ミルクにチョコサンド、タイプライター、闇ハサミ、あたりから3つ使ってないと宝物スコアも響いてきそうなんだぜ。まあ上級者中級者って指標が曖昧なので、余裕ある時や、宝物育てたいなって時に参考にしてみてください。スマホ画面で見にくかったらすみません。名称と絵が一致してない人にもすみません。新しいもの順にすれば大体わかると思います。持ってない宝物も新しいもの順にすると、下の方でちゃんと持ってないやつの中で新しいもの順になってると思うので。そんな感じで宝物についてもおしまいです。宝物の大部分に関しては別動画でまとめてるので、そちらも見ると育成するものがない状態はなくなると思います。そんなわけで今育てるといいクッキーペット宝物でした。この動画が参考になったと思う方は高評価お願いします。最後までご視聴ありがとうございました。おつぶた様でした。のし。